早く戦おうぜ。へこますね。オリコの言った通りだ。速攻で型をつけよう。まだ戦えると痛いのは嫌だよね。休憩は終わりね。この調子で私だって伊達に生き残ってないのよ。俺へこますね。行くぞ。まだ戦えると思う。痛いのは嫌だよね。いい気分じゃん。私だって悪くないかも。お願い。逃げられない。文句なしの勝利だわ。
自分が感じたものに色がついて、香りもしたような気がする。連なりから生まれた可能性の光は、流天に埋もれていた輝き。救う姿と貫く姿の狭間を補完してくれるかもしれないよ。